マリサ。どうしたんだレイム。この前、ヴァンフォーレ甲府の試合を見に行ったんだけど、とても気になることがあったのよ。何が気になったんだ？これ、他の試合に比べて、看板多すぎじゃない？陸上トラックに並べているからいいんだけど、ちょっと気になっちゃったのよね。なるほど、いいところに気づいたな、レイム。その看板の数こそ、クラブが地域やサポーターとのつながりによって、数々の危機を乗り越えてきた、歴史そのものとも言えるんだ。2020年に、新型の感染症への対応で、無観客試合になった際には、こんなこともあった。多すぎ。ヴァンフォーレ甲府は、環境が恵まれているとは言えない、地方の小規模なクラブでありながら、斬新なアイディアや、地域とのつながりで、様々な危機を乗り越えてきた。例えばこの看板の多さも、クラブが直面した数々の経営危機から生み出された。スポンサー小口多売という、ユニークな手法の一つで、これがクラブの経営の安定の元となっている。また、クラブの考え方や手法は、地元の誇りである武田信玄の教えにもつながるものがあり、他のクラブも見習うべき点が多い、非常にユニークなクラブでもあると言えるんだぜ。というわけで、今回はヴァンフォーレ甲府が、どのような軌跡をたどってここまで歩んできたのか、その歴史的背景と、地域に根ざしたエピソード、クラブエンブレムに込められた意味など、詳しく解説していこうと思うぜ。よろしくお願いするわ。まずはクラブの概要から。ヴァンフォーレ甲府。ホームタウンは、甲府市、韮崎市を中心とする、山梨県全域。クラブ名のヴァンフォーレは、フランス語の、ヴァン、と、フォーレ、を組み合わせた造語だ。なんで風と林なの？山梨の英雄である、武田信玄の旗印、風林火山。この、風林火山の、最初の二文字を元にしたクラブ名なんだぜ。なるほど。名前の響きはフランス風だけど、中身はしっかり地元の伝統を大切にしているのね。クラブの歴史は、1965年にまで遡る。山梨県立、甲府第一高校の OB らを中心に結成されていた、角上クラブ、というチームが、全国社会人サッカー選手権大会への出場権を獲得したのが、大きなきっかけだった。もともとは高校の OB チームが始まりだったのね。このチームに、甲府一校だけでなく、氷川高校など県内の他の強豪校の出身者も加わって、山梨県選抜のような形で結成された、甲府サッカークラブ、が前身となっている。まさに、山梨のサッカー選手たちが集まってできた、地域クラブって感じね。そうなんだ。しかも彼らの実力は、単なる地域クラブという枠には収まらず、1969年には、第5回全日本社会人サッカー選手権大会で、優勝を飾っているんだぜ。へえ、かなり以前から実力もあるチームだったのね。そして、この時の快挙を称え、当時のオーナーは選手たちへのご褒美として、台湾遠征をプレゼントした、というエピソードも残っている。さらに、この1969年は、クラブの歴史を語る上で外せない、大きな壁にもぶつかった。大きな壁？一体何があったの？全国社会人で優勝した甲府クラブは、当時の国内最高峰リーグだった。日本サッカーリーグ、いわゆる、JSL、へ参入するチャンスを得たんだ。トップリーグに昇格するチャンスが、プロ化する前の時代にもあったのね。ああ、その入れ替え戦での対戦相手が、その年、JSL 最下位だった、日立製作所本社サッカー部だったんだ。日立製作所。今の、柏レイソルの前身だったチームね。その通り。結果は名門日立を相手に、第1戦を0対2の敗戦。第2戦も0対1の敗戦。2戦2敗で甲府は敗退し、悲願だったトップリーグへの昇格は阻まれてしまったんだ。名門の壁は厚かったってことね。あと一歩だったのに残念ね。その後、1972年に JSL がリーグを2部制へと変更したことに伴い、甲府は下部リーグながらも JSL へと舞台を移すことになる。この JSL2 部発足時のオリジナルメンバー、前実チームは、ほとんどが大企業の実業団だった。その中で、親会社を持たない純粋なアマチュアとして参加したのは、わずか2クラブ。現在の京都サンガの前身である、京都市工クラブと、甲府の2クラブだけだったんだ。京都市工もまた、実力のあるアマチュアの優であり、巨大な資金力を持つ大企業のチームを相手に、甲府と京都市工は、地方の市民クラブの先駆者として、共に切磋琢磨しながら、リーグを盛り上げていたんだ。伝統ある大都市のチームと並んで、地方のクラブが日本の全国リーグで戦っていたのね。1978年に、京都市工クラブが地域リーグへ降格して以降は、甲府サッカークラブが、JSL2 部における、唯一の純粋アマチュアチームとして、J リーグ発足直前の1992年まで、まさに孤軍奮闘でその伝統の火を繋ぎ続けることになるんだぜ。だが、大企業を相手にアマチュア精神で戦い抜く現実は厳しかった。1986年、クラブを揺るがす最初の大きな転機が襲う。創設以来、私財を投じてクラブの資金面を一心に支え続けてきたオーナー。山梨の実業家である、川手義和が、この世を去ってしまったんだ。当時は川手氏の個人的な支援によって成り立っていた部分が大きかったため、ここを境に、クラブは最初の解散危機に直面することになる。
やはり、安定した資金があることって、サッカークラブにとっては重要なのね。だが、残された関係者たちは諦めなかった。総会を開いて話し合いを行い、山梨のサッカーの火を消してはならないと、クラブの存続を決断したんだ。地域のサッカーを守りたいという、強い思いがあったのね。その後、JSL が J リーグへと発展的転換をした際に、同時にジャパンフットボールリーグが新設され、甲府クラブの舞台は JFL に移ることとなる。ただ、JSL で活躍した甲府クラブの姿はそこにはなく、1994年には、成績不振から、2部リーグとの入れ替え戦を経験することにもなるんだ。この時、運営側からは、もし2部へ降格した場合はクラブを解散する、という方針が示されていたんだ。ここでもまた危機を迎えていたのね。まるで綱渡りね。その通り、まさに後がない状態だな。だが、この決戦は結果として、スタジアムに地元のサポーターが多く集まり、熱い声援を送る中、選手たちは最後まで戦い抜いて勝利を収め、なんとかクラブの命脈をつなぎ止めたんだ。ギリギリのところで踏みとどまったクラブは、これをきっかけに本格的に J リーグ参入を目指すこととなる。どうしてそこまでギリギリの状態で生き残っている地方クラブが、どうして、よりお金のかかりそうな、J リーグ参入を目指すことになるの？こういう時って、身の丈に合った経営をしていくべきなのではないのかしら？霊夢の疑問はもっともだな。だが実はそこには、当時の日本サッカー界の構造変化という、どうしても J リーグを目指さなければならない背景があったんだ。背景？アマチュアリーグのまま活動を続けることがダメだってこと？その通り。結論から言うと、アマチュアのままとどまれば、クラブはいずれ行き詰まる可能性が高かった。1993年、J リーグが開幕すると同時に、実力や人気のある企業チームは次々とプロ化していった。その結果、甲府がいた JFL は、観客もスポンサーも減少し、空洞化が進んでしまったんだ。なるほど。プロリーグの注目度が高くなったから、下のアマチュアリーグは環境が厳しくなったのね。そうなんだ。このままアマチュアにとどまり続けると、認知度は下がり、遠くないうちに、クラブが維持できなくなるのは目に見えていた。つまり甲府クラブは、資金に余裕があるからプロを目指したのではなく、プロ化という新しい仕組みに乗ることで、地域密着クラブとして生き残るための決断だったんだ。ただ現状を維持するのではなく、生き残るためにあえて前に進む経営判断だったのね。その通り。そこで1995年、バンフォーレ甲府に改称し、本格的にプロクラブとしての歩みを始める。バンフォーレの語源は冒頭でも触れたが、この名称、実は公募によって採用されたものだ。なるほど。クラブ名も地元の人たちと一緒に作り上げられたってことね。まさに地域密着ね。そうだな。そして、この時にバンフォーレの現在のエンブレムが生まれたんだ。ここからは、山梨の要素が散りばめられた、彼らのエンブレムを紹介していこう。エンブレムの全体は、クラブカラーの青をベースにしている。そして、その上部には喧嘩の、富士桜をあしらっているんだ。バンフォーレのクラブカラーって青なの？青と赤かと思っていたわ。そう。公式にクラブカラーとされているのは、青のみだ。だが、霊夢の言う通り、赤にも特別な意味はあるぜ。もともと、甲府サッカークラブ時代のチームカラーは赤。これは、武田の赤備えになぞらえて、赤色を採用していたものだったんだ。その武田家の家紋である、武田菱は、クラブエンブレムの中央に、赤色で配置され、公式には、この赤色は、山梨の名産品であるワインの色を表していると言っているが、私は個人的に、全クラブへのオマージュや、武田の赤備えの意味も載せているんではないかと思っているぜ。あくまで個人的な見解ってことでよろしく。そして、中央に記されている、V、F、K の文字。これは、バンフォーレ甲府の略称であると同時に、バイタルファイティングナイツ。生き生きと戦う気品ある勇士たち、という意味が込められている。地域への愛と、プロとして戦う覚悟がしっかりと込められたデザインって感じね。こうしてプロ化に向けて歩みを進めたバンフォーレ甲府は、1999年に新設された J2 リーグの最初期のメンバーとして参入することとなる。いわゆる J2 オリジナル店ね。しかし、プロの世界は厳しく、参入初年度から2年連続でダントツの最下位。2000年シーズンには、19連敗という不名誉な記録も作ってしまったんだ。19連敗？リーグ戦の半分以上を連続で負けてるってこと？この厳しい成績が原因で、観客数が減少したため、経営面も悪化し、2000年には、多額の累積赤字を抱えて、債務超過に陥ってしまったんだ。この状況は、行政からも厳しい目を向けられることとなり、クラブは3度目の解散の可能性に直面することとなる。生き残るためにプロ化したのに、また深刻な経営危機を迎えてしまったのね。だが、ここで地元のサポーターたちが立ち上がり、クラブを支えようと動き出す。彼らは駅前や街頭に立って、熱心に募金活動を行い、約2万7千人分もの存続署名を集めたんだ。この時期って、他にも経営危機に直面したクラブがあったり、実際に消滅してしまったクラブもあったから、相当な危機感があったんでしょうね。そして、この熱意によってクラブは経営陣を刷新して存続が決まり、
2001年には、地元の穀物加工メーカーである、白馬が、新たに胸スポンサーに決定する。J リーグ参入後、胸スポンサーを持たずに戦い続けたクラブにとって、これ以上ないくらいの強力な支援者が現れたんだ。これでクラブの経営的にかなり安定しそうね。安心したわ。だが、運命の神様は、クラブとそのスポンサーにさらなる試練を与えるんだ。何があったのかしら？白馬がバンフォーレのスポンサーになって約1年後の、2001年末。白馬の本社工場で大規模な火災が発生してしまったんだ。白馬の危機に際し、甲府のサポーターたちは、今こそお世話になった企業を応援しよう、と。ネットや口コミで白馬への応援を呼びかけ、スーパーにある、白馬の製品を、積極的に購入する動きが広がったんだ。支援してもらう側だったサポーターが、今度は企業を支えようとしたのね。それだけじゃない。サポーターたちは製品を買うだけでなく、いつも支援してくれてありがとう。共に乗り越えましょう、といった。温かい手紙や、メッセージカードを、白馬の本社へ次々と送り続けたんだ。単なるビジネスの関係を超えた、お互いを思いやる絆を感じるわ。白馬の状況を考えれば、誰もが白馬は翌年以降はスポンサーでなくなると思っていた。だが、この光景を目にした、白馬の長澤茂俊社長は、深く心を動かされ、これほど温かいサポーターを裏切るわけにはいかない。自社が苦しい状況であっても、バンフォーレ甲府の支援だけは継続する、と決断したんだ。お互いがピンチの時に助け合う、本当に美しい関係性ね。そう。まさに武田信玄の信念である、人は城、人は石垣、人は堀、を、文字通り体現していると言ってもいいと思うぜ。その後、経営状況が徐々に改善に向かう中、クラブはピッチの上でも成果を出し始める。2005年、J2 で好成績を収めた甲府は3位に入り、J1 の16位チームとの J1、J2 入れ替え戦へと進出したんだ。ついに、トップリーグである J1 への挑戦権を得たのね。そして、この大一番で立ちはだかった相手こそが、柏レイソル。1969年、甲府クラブの前に立ちはだかり、トップリーグへの道を阻んだ、日立製作所。36年の時を経て、再び同じ相手との入れ替え戦。歴史が交錯する、因縁の再戦だ。ホームでの第1戦を2対1で戦勝し、迎えた敵地、日立大での第2戦。ここで、クラブの歴史にとどまらず、J リーグ史上に残る驚異的なパフォーマンスが披露される。甲府のブラジル人フォワード、バレイ選手が素晴らしい活躍を見せ、なんと、1試合で6ゴールを叩き出すダブルハットトリックを達成する。1試合に1人で6得点も決めたの。36年前の雪辱を果たすかのような、凄まじい大爆発ね。試合は6対2で甲府が勝利。2戦合計8対3というスコアで、かつて昇格を阻まれた因縁の相手を破り、悲願の J1 初昇格を果たしたんだぜ。歴史の伏線が回収されたみたいで、本当に鳥肌が立っちゃうわ。だが、甲府の歩みはそれだけにとどまらなかったんだ。時代は流れて、2022年。この年の甲府は、J2 リーグでは18位と非常に苦しいシーズンを送っていたが、その年の天皇杯全日本サッカー選手権で、驚くべき快進撃を見せるんだ。3回戦から準決勝にかけて、札幌、鳥栖、福岡、鹿島という、J1 の強豪クラブを、4連続で撃破して決勝戦まで勝ち進んでしまったんだぜ。J2 で18位のチームが、J1 のチームを次々と倒したの？まさに下克上ね。そして迎えた決勝戦の相手は、J1 の強豪、サンフレッチェ広島。試合は1対1のまま、激しい戦いとなり、延長戦へと突入する。そして、延長後半の残りわずかな時間、甲府のエリア内で相手のクロスが、途中出場していたディフェンダー、山本秀臣選手の手に当たり、相手に PK を与えてしまった。山本秀臣選手って、長く甲府に在籍している象徴的な選手よね？そうなんだ。長年クラブを支えてきたベテランが、試合終了間際に痛恨のハンド。PK の成功率は、一般的に 80% とも言われる。誰しもが甲府の敗北を覚悟した瞬間だった。だが、この状況を救ったのが、守護神のゴールキーパー、川田康平選手。広島のキッカーが放った PK を、見事なセーブで弾き出したんだぜ。素晴らしいわ、ピンチを跳ね返したのね。試合はそのまま PK 戦へともつれ込み、甲府の5人目のキッカーとして、ペナルティースポットに向かったのは、山本秀臣選手だったんだ。ここで山本選手、ドラマみたいね。スタジアム全体が固唾を飲んで見守る中、山本選手が見事にシュートを決め、バンフォーレ甲府は、初のタイトルである、天皇杯を獲得することとなる。川田選手は、山本選手に対して、彼がずっとこのクラブを支えてきている。もう42歳でしたっけ？タイトルを取らせてあげたい。ここまで来たら、そういう気持ちがあった。という、山本選手へのリスペクトあふれるコメントを残しており、その気迫が元となり、スーパーセーブを生み出したとも言えるんだ。これもまさに、武田信玄の、人は城、って言葉が土台にある、素晴らしい信頼関係と言えるわね。天皇杯を制したことで、クラブはさらに新しい舞台へと進む。アジアの頂点を決める大会、ACL への出場権を手にしたんだ。
いよいよバンフォーレ甲府がアジアを舞台に、各国の強豪と戦うのね。だが、甲府のホームスタジアムが、アジアサッカー連盟の基準を満たしていないため、ホームゲームを、東京の国立競技場で開催するという、難しい対応を迫られたんだ。遠征費もかかるし、平日の夜に山梨から東京へ行くのは、サポーターも大変だわ。そうなんだ。そこでクラブは SNS を通じて、ハッシュタグ甲府に力を、という協力を呼びかけた。甲府は、普段着ているユニフォームでもいいから、国立に来てほしい、と発信したんだ。他のクラブのユニフォームを着て応援に来てもいい、って言ったの？甲府は、日本を代表して戦う姿を、垣根を越えて応援してほしい、と呼びかけた。この甲府の開かれた姿勢に呼応するように、当日は多くの J リーグサポーターが国立に駆けつけ、力強く J リーグの仲間を後押ししたんだぜ。この環境の中で、甲府は海外の強豪を相手に前線を続け、なんと、グループステージ首位突破、という、歴史的な好成績を収めたんだぜ。